原さん、こんにちは。明けましておめでとうございます。今年もよろしくお願いします。今年もよろしくお願いします。この前、ライジン26のですね、総評していただいた後半編なんですが、後半戦、はい、よろしくお願いいたします。後半戦いきましょうか。はい、まあ、後半戦なんでだいぶメインカードの方になってくるんですが、10試合目、うん、浜崎選手対山本選手ですね、美優選手ですね。美優さんも1個前の動画かなに上げたんですけど、練習来てくれて、回もそうです。はい、練習来てくれました。美優さんね、パンチだって打撃でちょっと当てたから、はい、打撃で組み立てていくのかなと思ったんですけど、はい、まあ、自分からテイクダウンシングル入って、はい、だからそうです。木村合わされてスイープされて、十字狙われるもクラッチが切れずにそのまま洗濯バサミ、洗濯バサミですね。はい、これ鉄肌色の技ですか。あ、元祖はこれアームロックから洗濯バサミはもう鉄肌色のスーパーテパンのコンビネーションです。鉄肌色を知ってる人がどれぐらいいるのか分かりませんが、はい、皆さん鉄肌色をググってくださいね。鉄肌色の必殺技の流れです。で、さっきかなちゃんの時も話したけども、はい、この浜崎選手の相手がもういないよね。そうですね、もうちょっと次元が違いすぎるというか、はい、日本だといないですね。うん、なんで話題にすら多分なりづらいよね、強すぎて、ちょっと抜けすぎて、はいはい、だっていやもう強いしか出ないよね。それ以上の言葉がなかなか、だってけなせないでしょこの試合。そうです、ね、誰も、はい、今だ、ね、女子格闘技で組める最高のカードですからね。これに関しては本当にミユさん、その前予想に向けてミユさん勝ってくれたらストーリーが作りやすいとかいろいろあったけども、はい、もうちょっと彼女に勝てるような相手が今後何年先出てくるか。そうですね、うん、そうね、そうですね、ここも楽しみではありますが、なかなか出にくいような印象を告げる試合でしたね。そんな感じです。はい、次行きましょう。はい、12試合、五味貴則選手対浩二選手。五味さんめっちゃ怒ってたね、入場前でリングチェックの時ちょっと話したけど、五味さんめっちゃ怒って、五味さんらしかったですね。ふざけんなよっつって、お前これ決まったら一週間前だぞっつってその裏話があったんですね。っめっちゃ五味さん怒ってましたね。へえ、五味さんらしいというか、五味さんらしかったです。面白かったです。面白かったです。次行きましょう。はい、13試合、これみんな多分すごく聞きたいカードですね、うん、朝倉未来選手対、山須ドーミネーター小槌選手ですね、うん、未来が会見の時に道らのから倒しに行く、まあ、自分から攻めていく、はい、そんなような本当に試合だったと思います。そうですね、うん、でそれでもね、ヤマスの変則な動きにちょっとミクルがちょっとついていけないというか、ちょっと最初は対応できてなかったなっていうイメージですけども、まあ、徐々にフォーカスしながら右フックが出て、はい、ね、最後は左の三日月か、左の三日月散らして当てて、はい、でパンチ散らして最後ハイキック、まあ得意のコンビネーションでしたね、ミクルの。さすがだなっていう感じでした、うん、やっぱ三日月がすごい効いたんですね。あれは完全に効いてたでしょうね、はい、でも本人の感触も感触もすごく良かったと思うし、はい、自分の手応えあったから多分あそこまでガッと最後詰めれたと思うから、はい、うん、さすがだなと思いました。まあでも試合前の時も言ったんですけど、まあ、山沢は別に日本でのトップではあるけども、はい、世界から見たら全然な選手であるから、はい、ミクルが本当に世界のトップ、それこそベラトールだったらね、はい、ナイジェ・マッキーだったりペットブルだったり、はい、そうそう今回方クレベル、はい、ね、ね、うん、その辺とトーナメントやっちゃえばいいんだよ、もう。まあ見たいですね、
斉藤選手ももちろん、チャンピオンだし、はい、うん、それも踏まえてもう全部で、はい、もう伊佐尾とかなんかもうそういうのも全部呼んで、ふざけトーナメントやっちゃえばいいんだよ。で、リザーブに俺を呼んでくれ、はい、お素晴らしい発見です。そんな感じです、そんな感じです。ウザー級はね、どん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 盛り上がっていくと思います。うーん、本当にね、ミクルのやっぱこう、そこは知れないというか、うん、すごい試合でした、ね、本当にいい試合だったと思うし、うん、だと思います。ありがとうございます。さあ、14試合いきます。夏川天心選手対クマンドーイ、これあれじゃない、タケル、はい、タケルが来てた時に、はい、タケルとの試合をこう予感させられてましたけど、はい、まあ、タケルと天心がもう見たい、もうこれに尽きると思います。次行きましょう。はい、そしたらラストですね。もうこれは一番皆さん聞きたいと思います。朝倉海選手対堀口恭司選手のこの試合、みんな聞きたい試合がいっぱいありますね。はい、まあ多分ほぼ僕が個人的に聞きたいのもありますから。まあ本当になんだろうね、なんだろうね、わからないです。次元がこう離れすぎてなんか2年前は、はい、堀口が頑張って試合をこう毎大会毎回大会出てこうやってきた堀口と、はい、去年頑張りすぎた回、の試合だったなっていう感じです。だから回はちょっとやっぱ頑張りすぎたよね、去年1年間。1年間そうですね、めちゃくちゃ。体のダメージももちろん試合はあるし、はい、ちょっとゆっくりしてほしいなってのは、まあ、正直な意見かな。まあ、無理して3月とかやらずに、はい、もう一度負けた敗因だったりとかを一度練り直して、はい、ボクシングしすぎちゃったところはもちろんあると思うし、うん、やっぱり、まあ、カフ蹴られてるってのは多分堀口の作戦の中の一つだと思うし、まあ、ただカフが当たらなくても、はい、多分2の次3の次の引き出しはもちろんあったと思うし、はい、なんか堀口の入ってくるのに回を合わせるのにハーフを合わせたっていう感じだから、はい、あリズムですね、はい、だからなんか1手の2の手3の手の勝負だったし、もちろんその中でやり取りすごいあったと思うけども、はい、なんか改めて本当に勝負論だったり実力の高い勝負だったなってのは思うっすね。だから回とこの間そのコロナの時に検査の時にちょっと会って話したけども、はい、なんかメガジムを作って、はい、いろいろカナたちはいろいろやりたいことがあるって言ってたから、はい、なんかこの機会だからちょっと試合とかちょっとゆっくり休んで、はい、会とかはちょっと落ち着いたら海外とか、はい、なんか、そういうところも一回修行に行ったりとか、はい、それで海外とかをもう一回見て、なんか世界を一回見てほしいなってのは思いましたね。もう一回ライジンでやるってのももちろんすごくいいと思うけども、はい、まあ俺はこの際にベラトールに行くのもすごくいいと思うし、あこれを機会ですね、なんかもっと広い世界で多分堀口と海に、はい、なるような相手ってのは今のバントム級の中ではあんまいないと思うんだよね。そうですね、だからそこでもう一度同じことをやるぐらいだったら俺はもう海には本当に世界に行きたいっていう願望があるならば、まあ俺はこの機に海外に行って海外の人と、海外の人と、しのぎを削るじゃないけど、まあ、ベラトル行くってのも、はい、俺は全然ありだと思います。うん、とりあえずゆっくりしてほしいな。確かにね、去年は結構試合、4試合だいぶ駆け抜けたでしょ、はい、そのライジンのため3、4試合は絶対しますね。だからそれやっぱ試合のダメージじゃなくてもやっぱ試合するってことはすごいダメージがあるし、はい、肉体的ね、精神的なダメージもちろんあると思うんで、はい、一度練り直して、で、カイにもね、一回シノに来てくださいよ言われたけど、あ、ジムにですか、言われたし、もちろん俺もね、カイとも
練習してみたいなっていうことも思うこともあるからね、はい、うん、なんか頑張ってる人には俺も協力してあげたいし、まあ、必要であるならば、はい、うーん、したいなってのが本音でした。あとはもう堀口があとはもうね、はい、どこまでまた突き抜けるのか一ファンとして見たいし、すごい、うん、だから、うん、朝倉会には本当にシンプルに頑張ってほしいなって思います。来年東京ドームで3月、やばいです ね、なんかもう楽しみしかないですね。楽しみですがないですが、あのタケルが来て何か言ってくれるのかなと思ったんですけど、そこは何もなかったんで。3月予定はあるんですか？3月もないでしょ、だって2月あれでしょ、天使試合でしょ2月なんかあれじゃん、あのなんかライズかなんかあるでしょ。あ、そうなんですね。あ、そっかそっか。だからまあ俺は所さんが東京ドームに出てくれて、はい、またちょっとセコンドで呼んでくれれば、はい、あのそれでいいですなんかやっぱその所さんの試合はさ、なんか、はい、俺は何もしてないけどさ、なんか自分の周りとかもすげえ喜んでくれてさ、いい、やっぱ改めてあの人の人間性、はい、人の大きさってのを改めて感じたな。うん、まあ、ずっとその話してるねやっぱそれは、でもやっぱ本当でもそれも含めて、はい、桜海と堀内教授の試合が全てまた吹っ飛ばしたし、はい、そこに所さんが絡んでいってほしいとも思わないし、うん、最強じゃなくていいからね、あの男には最高の試合をね、あの人しかできない、魅力を伝えることがしかできないこともあるから、だから所さんの試合選びもね、はい、ちょっとこう探りながらやめましょう、それやめましょうって探りながらね、はい、ちょっと次の展開もいろいろできたらなと思っておりますね。無理せずに楽しくやっていきましょう、はい、楽しんだもん勝ちですよ、何でも格闘で何でもですね。ってことで2021年、はい、今年も、はい、楽しくやっていきましょう、はい、金原も頑張ります。僕も頑張ります前は頑張んの僕は頑張るってことです。じゃあ、まあ、そんな感じでね、今年も1年金原 YouTube の方、金ちゃん TV の方よろしくお願いします。ありがとうございました。